プレイボーイとかね、遊び人の男女がね、そういう夜の街とかね、性風俗で金稼いで学費にしてたとかね、それさえももう学費が望めなくなったとかね、そんな感じで、うん、そんな女性がね増えちゃったから、増えさせてしまって隠れて容認してる経営者もねいたから、だからこそ結婚難になってしまったんじゃないですかね。なんか言葉が出る音楽に変わりましたけどね、何をグーグルは勘違いしたんでしょうかね。これ止めに、今から大きな声でグーグルストップなんて言ったら恥ずかしいですもんね。言ってみますか。グーグル止めて。ちょっと遠くて止まんないですね。聞こえないかもしれないですね、でもこの録画だと。だからね、平均収入にしたって今までなんかこう、ああダバンプの歌がね聞こえてますけど、これ、うん、こんなんでね著作権侵害とか言われちゃったら困っちゃいますからね。 Google がなんか勘違いして、うん、5分後に10分後に Google 再生とか言ってませんからね。 Google ストップ。 OK Google ストップ。わかりました。 OK をつけなかったんですね。あれ OK Google 止めて。あれ何でしょうかね、これ止まんないですね。だからハプニングっていろいろ起きますからね、うん、それでね、愛都市の記録の方はもっと衝撃的なんですけど、今のそういう遊び人の男女にはわからないでしょうけど、もうベッキーとかね、キノコ頭みたいなこう陰でねこっそりとこう奪おうとして、こう離婚しようとして卒業とか言ってるくらいですから、うん、そんで週刊文春がね 暴いてくれなかったら、もうなんだかベッキーね、キノコ頭と電撃結婚、キノコ頭は離婚したばかりとかね、なんだかそれで終わっちゃったかもしれないんですが、まあとにかく、まあ音楽著作権協会だってね、なんでこう変なとこでこう著作権協会にしてもね、何にもできなくなっちゃうじゃないですかね。言葉だってそうですよね、商標が。まあ、ただそれで守られてるメンバーって本当にまあ両面あるんで難しいですよね。で、吉永小百合はその後2、3日後かなんだか分かんないですけど、後追い自殺をしちゃうっていう話で終わるんですよ。本当にこの人一人だって思ったんでしょうけどね。その覚悟はちょっと大変なことでね、あと人権派なんていう人にとっては命を大事にしろで終わっちゃうんでしょうけど、そういうね、すごい心意気ですね、本当に一途で、まあ、それも本当怖いんですけどね、ストーカー的な面も、相手を命を奪ってしまうっていうのも怖いですけど、やっぱり本当にね、肉体関係さえない、キスもしなかったのに、相手がね、原爆症の白血病で死んでしまった何日間後に、ちょっと明るさをね、周りのね、人にはこう、取り戻して大丈夫かなと思った矢先に、こう、死んでしまうと。それでまあ、ね、母親なのかみんなこう、呼んでね、バンビちゃんっていうね、こう、なんか、今の感覚だとなんかどうなのかわかんないですけど、バービーっていうのはいますけど、バンビちゃんっていうね、小鹿のなんかそういうちょっとアニメであったんでしょうかね、そういうニックネームで呼ばれてね、叫ばれて後追いなんですよね。こういう精神的なねものが、当時の肉厚の映画っていうのはそういう肉や安畜症もそうでしたけど、肉体的快楽でこうとね、うん、そういう文通相手とかプラトニックなね愛とのね
この比較葛藤みたいなものを移そうという努力が見られてた時代なんですね。今それがなくなっちゃいましたもんね。あのね、本当に BG ね、ボディーガードで素晴らしい斎藤工とのね、バディ役でね、もうこれから最終回の録画 見るんで楽しみなんですけど、それもね、工藤静香というなんだかわかんない女と言ったら怒られますけど、なんか工藤静香もそんなことはないんですけど、にゃーとかいうようなね、私はね、日体入り派だったんですけどね、だからね、バレンタインデーキッスみたいな報道も違いましたけど、まあ工藤静香も奔放な恋の女だっていうことですけども、キムタクともまあできちゃった結婚だったんですよね。ここ3日違う方かわかんないですけど、空なんとかかわかんないですけど、まあ不思議な魅力が工藤静香にもあるんでしょうね。まあなんかこうほっそらしたこうね、なんかまあ本当キムタクつなでもいい男にしか思えないですけどね。私は松たか子と結婚するもんだと思ってましたけどね。松たか子もなんか別のなんかバックミュージシャンのような人と結婚しましたかね。まあイメージだから分かんないですけどね。ネットなんかでもね、中尾明とその長が注意したそうですけど、まあ中尾明っぽいですけど、吉永小百合がなんかこうだらけててこうタバコプカプカで酒飲んでたんで注意したとかね、本当かどうか分かんないですけどね。一方ではね、早稲田の夜間に通って一生懸命勉強してね、なんか優秀な成績卒業したとかね、いろんなもうわけ分かんないですよ。本人に聞いてみなきゃ、本当本人と本人の周辺にね、まあ本当にね、分かんないことだらけですけど、やっぱり本当にあるのは自分の中の心でしょうから、それでも言えないで墓場まで持ち越さざるを得ないってことはあるし、私にもあるし、まあクリスチャンなんかね、教会で懺悔ってことで、できるだけそういうもうカミングアウト告白をねしていくのかもしれないですけど、まあミノさんのね番組で、ミノさんも終わりにしたんでしょうかね、なんか日テレの番組でカミングアウトって言葉が非常に明るい意味に変わっちゃいましたけどね。カリスマって言葉もね、日テレフジテレビあたりはそういう、まあ、TBS もテレビ朝日も、まあ、全部になっちゃいますけどね、テレビ局もみんなテレビ局あたりか、カリスマって言葉もねだいぶこう、もう昔はカリスマなんて言ったら本当に大変な人を偉人のこと言ったんですけど、今は本当にね一元に秀でたすごい人を言うようになっちゃうような言葉のねレベルを変えてしまって、まあ、とにかくね、結婚したいのにしたい人が、そういう人っておそらく浮気とかね不倫とかしないと思うんですよね。ただ風俗店とかね、そういう夜の街の東京都の小池知事も言えないような言葉ですね、安倍菅コンビも言えないような言葉をに携わってる人のとこに行っちゃうのかもしれないですね。なけなしのお金はたいて、でも結婚ねしたくてもね、まあ、できた人でさえね、なんか子供まで産んでんのに、なんか、なんかね、キューピッドじゃないのに弓矢を旦那が寝てる時に放ったら、なんだか至近距離でも外してね、そこがやっぱり両親だったのか分かりませんけど、その後なぜかナイフで切りつけようとしたら、男に止められたら自ら110番してしまって捕まってしまった女っていうのが出ましたね、コロナで。解雇された男性の妻なのか何なのか、本当にね、結婚してもパパラパーな女の人いますからね。そんな中で結婚していかなきゃならない、結婚したいのに結婚できない人、どうしていけばいいのか。コロナも難しいですけど、結婚難問題も難しいです。